お母さん大丈夫ですか？交通事故に遭ったと聞きました。あら、さやさん、心配かけてごめんね。いや、入院したって聞いてとても心配で。お体は大丈夫ですか？大したことないのよ。信号無視の車を避けようとして転んだだけ。まあそれでもついた手を骨折しちゃってね。え、骨折ですか？それは大変。それにしても信号無視の車なんて許せませんね。さやさんはいつも優しいわね。でも本当に大丈夫よ。あまり心配しないでね。そうだ、今度お見舞いに行ってもいいですか？あら、いいの？実はお母さんの好きそうな和菓子のお店を見つけたんです。お見舞いに持っていきますよ。まあありがとう。私最近和菓子にハマってたのよ。よかった。それじゃあ早速明日にでも持っていきますね。あ、そういえば何かしら。お見舞いといえば、舞ちゃんってもう来ましたか？舞ちゃんはまだ来てないわよ。次男にも入院の連絡はしたし、知ってはいると思うけどね。え、知っててまだ来てないんですか？大事なお姑さんが入院したっていうのに。冷たい子なんだから同じ嫁としてありえません。いいのよ、彼女は仕事が忙しい人だから。でもだからってありえないですよ。大企業勤めだからっていつも調子に乗って。あの子前からお母さんのことを軽く見てますよね。私のことも暇な専業主婦だってバカにしてる気がするし。そんなことないわ、舞ちゃんもいいお嫁さんよ。お母さんは騙されてるんです。舞ちゃんはお母さんの前でだけいい顔してるんです。前にお母さんの相手するの面倒なんだよねって私に言ってたんですから。まあそんなこと言ってたの？ひどいですよね。でも私がしっかりお母さんの面倒を見ますからね。何か必要なものがあれば言ってくださいね。ありがとう、さやさん。それじゃあ明日お見舞いに伺いますから、お大事にしてくださいね。さやさん、今日もお見舞いありがとうね。あれから毎日来てくれて申し訳ないわ。いいえ、お母さんのためなら当然です。むしろお伺いできて光栄です。そんな大げさよ。でも私の本心ですから。それよりも退院のめどがついたって本当ですか？帰り際に看護師さんと話してるのが聞こえちゃって。ええ、来週には退院できるみたい。まだ骨折は治ってないけど、まあ生活に支障はないでしょうって。何言ってるんですか？手首の骨折を抱えての生活は絶対に大変ですよ。そこで提案があるんですけど、私たちと同居しませんか？え？同居？お誘いは嬉しいけど大丈夫よ。一人で十分やっていけるわ。でも心配なんです。もし夜中に具合が悪くなったり転んだりしたら、考えるだけで不安で。でも同居はね、いろいろとお互いに気を使うだろうし申し訳ないわ。いいえ、嫁として当然のことですから。私お母さんのためにももっとお世話したいんです。さやさん、そこまで言ってくれるの？それに覚えてますか？私がお見舞いで持って行った手作りスープ。ねえ、あの野菜スープはすごく美味しかったわ。栄養士さんも褒めてたぐらいだし。本当ですか？実はあのスープが得意料理なんです。もし同居したら毎日作りますよ。栄養士さんも褒めるぐらいのご飯、毎日3食頑張ります。まあそれはすごく魅力的ね。同居すればお母さんの体調管理もできますし、何かあってもすぐに対応できます。そうね、確かにそう思うと心強いわ。私に任せてください。長男嫁として同居は結婚当初から覚悟していましたから。ああ、そこまで言ってくれるならお願いしようかしら。でも本当にいいの？はい、何でも任せてください。それじゃあ早速夫の拓也に報告してきますね。お母さん、お元気になられたと聞いて安心しました。退院のめどがついたそうですね。おめでとうございます。ありがとう、舞ちゃん。それと心配かけてごめんなさいね。いえ、むしろ申し訳ありません。結局お見舞いに行けず。いいのよ、舞ちゃんは仕事があるでしょ。全然気にしないでね。むしろ舞ちゃんは頑張り屋さんすぎて心配だわ。仕事で無理はしてない？私のことを心配してくれるなんてありがとうございます。それに仕事のこともご理解いただいて本当に助かります。あ、そういえば差し入れのスープはいかがでしたか？え？スープ？はい、野菜たっぷりの具沢山スープです。お見舞いに行けない代わりにと作ってみたんです。さ
さやさんに頼んで持っていってもらったんですが、あのスープまいちゃんが作ったの？とても美味しかったけど、さやさんが自分の得意料理だって持ってきたわよ。なんですって？間違えて自分が作ったって言っちゃったのかしら。そんな間違いそうそうないと思います。そうよね。お母さん、実は前からさやさんのことで気になってることがあるんです。最近何か様子がおかしいところってありませんでしたか？特に何もないと思うけど、まいちゃんは何が気になったの？実はさやさん、お金に困ってるみたいなんです。私がスープを渡した時に誰かから電話があったみたいで、ちょっと聞こえたんですけど、利子とか返済期限とか、もう少しだけ待ってくださいとか気になる言葉が聞こえたんですよね。まあ本当なの？言いにくいんですが、もう少しで姑の資産が手に入るからってことも言ってました。だから念のためお母さんにも知っておいてほしくて。どうしましょう。実は退院したらさやさんと同居することになったの。同居ですか？お母さん、それは危険かもしれません。そうね、まさかあの優しさに裏があったなんて。まいちゃん、教えてくれてありがとう。こんなことを打ち明けるのは勇気がいったわよね。いえ、ただお母さんのことを思うと黙っていられなくて、この件は慎重に対処するわ。本当にありがとう。こちらこそ、聞いていただいてありがとうございます。何かあればいつでも連絡ください。私にできることがあればお手伝いしますので。そうするわ。まいちゃん、いつもありがとうね。お母さん、今日はついに退院の日ですね。おめでとうございます。ありがとう。それにたくさんお見舞いも来てくれて感謝してるわ。いいえ、嫁として当然です。それに今日からついに同居も始まりますね。私も荷物まとめちゃいました。まあそんな急いで。急ぐのは当然です。お母さんの安心安全な暮らしのためなら何でもしますから。そう、病院まで迎えに行きますからね。タクシーで行くので。そんなに気を使わなくていいわよ。一人で帰れるし。いやいや、タクシー乗ったんで。そのまま私が迎えに行くの、待っていてください。あー、でも私としたことが。すいません、私お財布忘れてきちゃったみたいで、タクシー代代わりに出してもらっていいですか？まあそれぐらいなら。はい、ありがとうございます。そうだ、ついでに帰りはそのままどこか買い物に行きましょうか。退院祝いで今日はごちそうでも食べましょう。いいわよ、そんなに気を使わなくて。いいえ、退院するめでたい日ですし。で、お財布忘れた私が何を言ってるんだって話ですよね。あ、でも私いいこと思いつきました。これから私がお母さんのお財布を管理してもいいですか？同居したら家計管理は私にお任せください。こういうのは早いうちから嫁に任せた方がトラブル防止になるって聞いたんです。認知症になってから取り上げると大変なんですって。あ、それならお母さんの通帳とハンコも預かった方がいいですよね。そこまで任せちゃうのはちょっと。あ、もしかして私が使い込むんじゃないかって疑ってます？こんなにお母さんが大好きな私が信頼を失うようなことをするわけないじゃないですか。私、大好きなお母さんと同居できてすごく嬉しいです。今日からよろしくお願いしますね。同居はキャンセルで。ごめんなさいね。やっぱりよく考えて、同居は白紙にしたいの。だからお財布も通帳も預けないわ。どういうことですか？なんで急にそんなこと言うんですか？こないだは同居に賛成してくれたのに、私何か悪いことしました？そうね、例えば人の手料理を自分のものと偽るとか、実は私の資産狙いの同居とか。そういう人は信用できないし、同居は難しいわよね。なんでそのことを。いや、違うんです。お母さんたら何を言ってるんですか？無理しなくていいわよ。もうあなたの本性全部知ってるから。話はすべてまいちゃんから聞きました。違うんです、全部まいちゃんの嘘ですよ。嘘？きっと私とおしゅうとめさんの中に嫉妬して嘘をついてるんです。騙されないでください。まいちゃんはそんなことしないわ。私の可愛い嫁を嘘つき扱いしないでちょうだい。私も可愛い嫁ですよね。誰よりもお母さんに尽くしてきましたし。あなたも可愛い嫁だし、今まですごく優しい人だと思ってた。でもそれは全て演技だったのよね。
舞ちゃんに調べてもらったら借金があるらしいわね。しかもまだ息子にも打ち明けていないとか。え、なんでそこまでバレてるの。舞ちゃんはとても優秀よね。仕事もできるし、そういう情報収集が得意なんですって。そんな、聞いたらギャンブル関係だとか。まあそういう趣味は人それぞれだけど、借金で国が回らないぐらいハマるのはダメよね。違います、あの借金は本当ですけど、資産目当ての同居じゃありませんから。私は本当にお母さんのことを思って同居を提案したんです。申し訳ないけど同居はできません。もう少しで姑の資産が手に入るからって返済金を伸ばしてもらっているそうじゃない。そんな人の言葉は信用できません。何よ、これぐらい別にいいじゃない。その分同居して世話してやるし、そのお礼だと思ってちょっとお金くれてもいいじゃない。これがあなたの本性なのね。黙って長男夫婦と同居しなさいよ。金目当てにも長男夫婦と同居できるなんて嬉しいでしょ。嫁の方から同居してくれるなんて、こんなありがたいことないんだからね。金目的の同居なんて何もありがたくないわよ。むしろこっちは命の危険を感じるわ。たく、ごちゃごちゃとうるさいわね。じゃあもういいわよ、同居なんてしてやらないから。でもその代わり金だけよこしなさいよ。はあ、なんでそうなるのよ。だって今まで仲良くしてやったじゃない。毎日お見舞いだって言ってやったし、その分の報酬として300万よこしなさいよ。報酬って、なんてむちゃくちゃ言い出すの。しかも300万って、そんなに借金があったのね。そうよ、だったら何が悪いのよ。私だってまさかここまで一瞬で借金ができると思わなかったわよ。ギャンブルってマジで恐ろしいんだから。そう、でもそれを隠して必死に姑なんかと仲良くしてやったのよ。だから早く金よこせよ。どうせババはすぐに天国に行くんだし、そしたら遺産として結局渡すことになるのよ。だったら今渡しても問題ないでしょ。まったく、ついにそこまで行っちゃうのね。だったらもう私も容赦しませんよ。何言ってんの。よくわかんないけど私のことを脅してんの。脅しじゃないわ、あなたに覚悟を決めろって忠告してるのよ。はあ、ますます意味がわかんないんだけど。ならわかるように教えてあげる。あなたのことは訴えます。私に怪我をさせた傷害罪でね。はあ、何言ってんの。私はあんたに指一本触れてないわよ。私がいつあんたに怪我をさせたって言うのよ。直接触れなくても傷害罪は成立するのよ。覚えてる？私が入院することになった交通事故。これが何だっていうの？信号無視の車、あなたの車だったらしいわね。そんなわけないでしょ。直接はぶつかってないから、詳しくは交通事故には入らないみたい。非接触事故って言うんですって。非接触事故ってことはぶつかってないんでしょ。勝手にあんたがよろけただけ、傷害罪にはならないわよ。それがなるのよ。え、どうして私がよろけてしまったのか、その因果関係を証明すれば被害届を出せるみたい。そしてもちろん慰謝料請求もね。そうなの。それを舞ちゃんが頑張ってくれてね、警察や事故現場周辺に掛け合って見つけてくれたのよ。防犯カメラにバッチリ映像も残ってるみたい。信号無視のさやさんの車と、そのせいでよろける私がね。嘘でしょ、そんな。嘘じゃないわ、もう逃げられないわよ。違います、私じゃない。きっと誰かが私の車を勝手に運転したんです。それはそれね、問題ね。じゃあ一緒に警察に行きましょうか。それぞれ被害届を出しましょう。それはちょうどタクシーでこっちに向かってきてるのよね。助かるわ。退院祝いは警察署でやることになりそうね。お母さんお願いします。あの怪我させてすみませんでした。それに打算的に同居も提案してすみません。全部謝るので許してください。あら、さっきまでの態度は何だったの。どうせも許してもらえますか。何でもします。もう二度と嘘もつかないって約束しますから。何をしても遅いのよ。お母さんお願いします。このままじゃ借金のことも夫にバレちゃう。お願いします。まだ彼は何も知らないんです。そう、じゃあいいきっかけになるわね。夫婦間での隠し事はない方がいいし。そんな、あー、タクシーが見えてきたわ。それでは一緒に仲良く警察署に行きましょうね。まいちゃん本当にありがとうね。昨日無事に退院できたし、さやさんも警察署に連れて行ったわ。
あなたのおかげで大変なことにならずに済んだわ。いえ、お母さん、私は当然のことをしただけです。でも警察に駆け寄ってまで証拠を集めてくれて本当に感謝してるわ。どういたしまして。でも結局一人暮らしに戻ることになっちゃいましたが大丈夫ですか？もしよかったら私たちが同居しますよ。私は一人で気ままに暮らすのが好きだから気にしないで。やっぱり嫁姑はお互い適度な距離を保ちながら付き合うのが一番よ。そうですね、それがいいと思います。お互いの生活を尊重しながら必要な時には支え合う、そんな関係がいいわよね。はい、私もそう思います。同居しませんがお母さんの生活のサポートしますから何でも頼ってくださいね。ありがとう舞ちゃん、これからもよろしくお願いしますね。こちらこそよろしくね。私は怪我も順調に治り平和に一人暮らしを続けています。時々舞ちゃんが息子を連れて遊びに来てくれますが、やはりこの距離感が一番楽ですね。そしてその後のさやさんは傷害罪で起訴され、長男夫婦は離婚しました。長男は借金も何も知らなかったらしく、そしてなんと夫婦二人の貯金も使い込んでいたことが発覚。人の母親すら自分のために利用する人は信用できないよと離婚届を警察署で渡され、その場でさやさんは膝から崩れ落ちたと聞いています。最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画がスカッとした方は高評価ボタンを、それ以外の方は下のコメント欄でご意見をお聞かせください。チャンネル登録もよろしくお願いします。あなたの評価やコメントが今後の励みになります。また他にもあなたをスカッとさせられる動画がたくさんありますので、当チャンネル内の動画をぜひご覧になってくださいね。それでは次の動画でお会いしましょう。緑のネタ帳でした。